さあやっていきましょうか。バイオハザードエリート2。いよいよね、ボス、ラスボスを近づいてきましたよ。今回はね、G3 戦ということでね、まあ、とにかくボコボコにしていきたいと思いますんでね、まあ今は持っているね、まあちょっとあとまだ2戦くらいボスがあるんで、まあ、温存はしつつね、それでもまあ、こいつには使ってやろうかっていう武器をボコボコにしていくかなと思います。これ、なんだろうな、あ、よ、ブス、シンプルにストレートに努力でした。じゃなくて、こいつ、さあ、例えばだけど、G2 戦の時に与えたそのダメージというか、その与えた武器とその効果って残ってるもんなのかな。火炎放射器で燃やしまくりましたとか、焦げてるわけじゃないですか。でその焦げてる跡とかね、まあ、ちょっとなんか実験でいつかなんかやってみようかな。こいつが、この段階じゃこいつ知らなかったんだね。あ、こいつじゃない、レオン、まだこの人がウィリアムだったかどうかって。でもウィリアムって言ってもさ、ウィリアムがどんな存在かどうかっていうのもここじゃあんまり分かってなかったんじゃないかな。研究者はみんなそう言ってな、責任逃れをするんだけど、結局あなたがやったんだから、そこまで想像して研究結果をまあ、なんて言ったら出さなかった。あなたが悪いんじゃねえかっていうことになるんですよね。いや、こんなこと私思ってなかったもんとかってさ、それが例えばさ、なんか、ちょっと肩を叩いてさ、その人が不慮の事故で死んじゃいましたってなったら、こんなことで死ぬと思ってなかったもんとか言ってさ、でも結局殺したのは貴様だみたいなね。そう、この辺の責任ちゃんと持たなきゃいけないっすよっていうね。ここら辺のっていう、ちょっと軽い言い方になっちゃったけどね。さあ、She's my love. じゃあ、これを作ったのは。確かに G ウイルスは作ったわ。でもこんなのは想定しよう。そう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 、弁解したところであんたの責任も、レオンもーんと全人類のね、言いたいことを言ってくれた。あれでも結局 G ウイルスってここで終わって、その次ってもうなかったんだっけ。だよね、コードベロニカだったら、コードベロニカじゃない、 T ベロニカに関してはなんだっけ、あのダークサイドクロニクルズのオペレーションハビエのところでね、出てきて、なんかめっちゃ VX だったかなんか、ごっついの出てきてたけど。あとあれか。この後気になるのがあれだよね。T アビスだよね。T アビスってどうなのかな？あと C ウイルス。そうそう。なんかバイオ、なんて言ったらいいんだろう。バイオ1とかさ、バイオ2、3とかだったらさ、その、滅菌作戦成功して、もう無理でしたとかさ、アクレ、あそこの小屋をぶち壊したからもう大丈夫ですとかってなってるけど、T アビスに関してはさ、やばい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 、近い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 。やばれ。T アビスに関してはね、なんか持ち帰っちゃった悪い女の人がいるから、これやば、ああ、よかった。ねえ、あいつのせいでまた拡散さ、拡、ん？核開発じゃねえや、なんだっけ。まあ、拡散されてるかもしれないし。で、やばいやばいやばい。近い近い近い。あ、なんだ、俺の筋肉見るかってめっちゃ自慢されただけど。これ、撃ちにくいな。大型拳銃だからなんか全部ぶち込んだらなんとかなるかなって思ったけど。全然だね。あんな格好つけて銃構えてくからだよ、俺を。もっとしっかり両手で構えないと。やって。ほい、ほい、ほい。じゃあ全弾ぶち込んで差し上げましょう。てか、マグナム弾持ちすぎてる。あれだね。ウキ。とか、こいつでぶちのめしてたのかな、早いんじゃねえかと思うけどね。どうなんだろうな。ほい、カチャコン。そう。で、あとなんだっけ。結局、ウロボロスも、あ、まあでもウロボロスに関してはあそこの島にいるだけだから、なんだったっけ、コードベロニカじゃなくて、リベレーションズ2だっけ？やばい、やばい、やばい、やばい。全然黒ってくれへん。ほっ、バックステップ。あるんすよね。バスケにもああいうのあるよ。だから、こっちの方がなんか普通に使えそう。あー、ちょっと待って。ご褒美プレイ。おい、チュドン。焦げてる焦げてる、よいしょ。なんかなんでそんなスローモーションだろう。あばれ、暴れポンチ、暴れポンチ、やばいやばい、ういードン、
右腕を差し出す、右腕を差し出す、その間に潰してあげる。オッケー、ほい、マグナ、ピクニューピクニューズシッ、オッケー。あ、でも5発しか与えられてない。あ、でももうマグナム全盛期じゃないや、マグナムじゃない、あれ何、 メタマ全盛期。ほいほいほい、こういう意味で言ったらやっぱりあっちの方が楽だったりするのかな。ほい、じゃあ、あとこれカチャポンしといて、もうあとこれも全部使っていこうか。もういらないしね。う、当たってんのかこれマジで。ほんと、おっす、ああ、終わったわ。何の脈絡もなく終わったわ。あそこまでいったらもうほんと体力、スズメの涙なんだろうな。じゃあ、これで終わりましたから、もうでも、ゾンビちゃんたちとも出会うこともないし、対象の無力化、対象にされてたのもすごいよね。よし、で、まあ、ちょっとここら辺でアイテム拾って、念のため拾ってね、もうこのまま向かってってもいいと思うんだけど、マグナもせっかくだから手に入ったから。ヒーアビスとかね、あとシーウルス、シーウルス、シーウルスなんか完全に全然滅菌できてないもんね。あの、地下帝国じゃなくて、なんか地下海洋施設は、なんでペリカの世界に、地下帝国じゃなくて地下海洋施設は、あのクリアした、あの爆破したから、もう多分復活することはないと思うけど、中国なんかもてんやわんやしてるよね。まあもうこれ以上ね、そのCウイルスを拡散するっていうことはないとは思うけど、そのCウイルス拡散することはなかったとしても、今中国全土は2013年の時点でやばいことになってるから、あれの収束ってどうやってさせたんだろうね。それこそラクーンシティの時の滅菌作戦でボーンってやったとこかな。それ考えるとバイオ4とかバイオ5とかでも収束ついてないんだよね結局。まずいな、ひどい傷だ。さて、痛みの方がもっとひどい、痛みの方がもっとひどい。もうわがまま言うなけど、ここでね、処分すると約束して、いやいや、それはあの処分はするけど、あの女を信じるの、処分はするけどレオンはやらないからね。なんだっけ、あの滅菌作戦ちゃんがやってくれるから、そこはご安心ください。やばい、さっきこぼしたコーヒーがめっちゃ手に匂いがついて、くっせくっせ、出かせ言うな。おめでたい人ね。さて、もうあとちょっとでね、なんとか、まあ、クリアのところまでやってきたんで、あとまあ2つかボスね。でその前に、まあ、キャッキャイチャイチャラブラブストーリーっていうのがもう一個あって、まあ、それが終わったらね、レオン表、だからレオン表編が終わって次どうするかなんだけどな。まあそこら辺はおいおい考えていきましょうや。ね。じゃあ、このまま戻っていきましょう。戻っていって、またキャッキャイチャイチャラブラブウフフストーリーをね、みんなにお見せしたいと思います。至急、避難してください。ここでいらないアイテム。まあ別にここで、あ、でもそっか。なんかちょっと拾えるアイテムっぽいのがあったと思うから、まあいや、とりあえずこれはいらないし、いらないの捨てていって、捨ててはいかないけどね。ここであえてあれしてみる。あ、そうか、でも火炎放射器持っていったとって仕方ないのか。まあいっか。まあこんな感じでいきましょう。あれ、タイランと戦う前に捨てれた時、あ、違うな、イビー、あ、しまったな、どうしようかな。まあいっか、なんとかなるっしょ。こいつ万能だな。あ、そうか。あれを使ってたから、本来であれば、なんだっけ、あの、リストバンドじゃなくて、バンドのレベル2のも、これ、エイダ入ってこれないはずだったもんね。さあ、皆さん、最後のラブストーリーですよ。あの日、あの時。今ね、あの前奏を歌おうと思ったけど、声が全然出なかった。こいつらもようこんな何回も何回も同じようなやり取りをしてますわな、本当に。話を聞いたよ。君は FBI じゃないと。FBI じゃねえだ。ああ、レオン。何も知らなければよかったのに。俺だって
素直に渡せばよかったのにで銃を向けてくるっていうところがね、こんな結末にシビアに面白いよね。俺は君にとって捨て駒だったんだな。これが私の仕事なの。俺もそうだ。銃を捨てろ。ちょ君を逮捕する。 G ウイルスを渡したレオン、殺したくないの。どうしよう、こんななんか2人がイチャイチャしてるところでなんか僕がベラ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 喋ったらなんか非常に申し訳ない気分になるんだけど、それをしなかったらなんか、ね、ゲーム実況でもなくなっちゃうからね。とはいえね、うん、この2人は結局ね2,4とかどうなんだろうな、わかんないけど、ま、個人的希望としては DLC の方でレオンはまあ出てこないにしても、レオンをそんなサブキャラで出すのはあれだから、せめてエイダを、そのね、バイオ8、246でずっと偶数で出てきてるから、ビレッジのね、DLC のところでエイダが出てきてくれたら嬉しいんだけど、2037年のエイダでしょ ?60 だもんね。60くらいだもんね。違うな。もっと上なのか。推定27歳だっけ、エイダとかって。レオンがこれ今21で、クレアが、クレアじゃねえや、クリスが25で2037年の時は64とかそのくらいで出てくるんだよね。ってことは60、あ、やっぱ却下エイダ出なくていいわ66のエイダ出てきてさ、もし今と同じような風貌のさエイダ出てきたとしたらさ、それこそお前 C ウイルスだろってなるからね。さよなら。まあでもこっから落ちても生きてるのは多分イーサンも生きてたから、まあイーサンの場合得意金だからあれか。とはいえ、あ、君も落ちるを早くしないと。てかあそこのなんか通路みたいなところでバインってベチャってなってたら面白いね。最悪だけどね。面白くはない。今面白そうって言いそうになってたけど面白くはない。さて、じゃあこのまま地下向かっていって、で一箇所セーブポイントがあるので、そこまで進めていって、一旦区切りたいというふうに思います。で、次回パートでね、まとめて、バツッと、もう最後までやっていこうというふうに思いますんでね、ぜひ楽しんでください。これ持ってきたけど、使いどころなかったな。しまったな。あ、いや、なんか、イビーを燃やすのに使えるかなとかって思ってたんだけど、イビー別に燃やすのに使う必要ないからね、これね。もう、だって、普通のハンドガンとか、もしくは、組み付かれたとしても、なんだっけ、あれ閃光手榴弾、閃光弾でバイーンってさせといたらいいだけの話だからね。いやー、しまったな。すごい燃えてっけどな。さてさて、じゃあここまでたどり着くことができましたので、じゃあこのままサクッと進んでいって、でここのちょっと、あ、そうか、その前にあれだ、浮気症のレオンがもうエイダいないから、次はやっぱりゴリラの妹にシフトチェンジしていこうみたいな。この時点でね、この時点で戦って、そうか、 G4 と戦って、なんだっけ、列車を降ろしている間にレオンもリフトで下がっていっている間にスーパーテアランと戦ってるわけですね。なんとかなるわ。本当にお互いなんか喋って見えてるのかな。聞こえるから。聞こえましぇん。何って、よく聞こえない。俺に構うな、早く脱出しろ叫ぶマイケル・ジェイ・フォックス。じゃあこのまま進んでいきましょう。ナイフあるけどもうさすがにいらないからね。よし、じゃあ、やっぱりいらなかったかな。ちょっとアイテム整理させてもらって。うん。OK。まあ、ガンパウダー、ほんといらないからな。そっか。あ、いいわ。全部燃やし尽くそう。うん。すべて燃やし尽くす感じで遊んでったら面白いかもしれないからね。はい。待って、なんで取り出した？いらない、いらない。OK。んだば、アイテム欄2つ空いてれば OK だから、回復薬もう1個くらいでいいのかな。よし。じゃあね、本パートはね、この辺りで終了とさせていただきたいと思います。最後までご視聴いただきまして、どうもありがとうございます。ぜひね、チャンネル登録ボタン、グッドボタン押して応援いただけたら嬉しいです。おそらく次回最後です。では、バイバイ。